今回は堀尾くんがくしゃみを可愛く見せれるということを発見したそうなので、可愛いくしゃみをやってもらいたいと思います。皆さんね、くしゃみするときにで一回吸うでしょ。この吸うのをやめて吐き切ったら小さいくしゃみになるんですよ。女子のくしゃみぜひお願いします。僕それを実践しようと思うんですけどくしゃみが来ない。これが普通のくしゃみ。ちょっと感じて。ちょっと待って、今のか。今の俺が挑戦する。おまだいける。来い。まずは大きいくしゃみから。大きいくしゃみ。お今の限界。はいはいカット。はい、じゃあ次可愛くするそうです。はい、可愛くします。可愛くするポイントはな、チンってさっきやったから、裏声を使ってチンっていうのを目標にやります。さあ、見とけよお前ら。俺のくしゃみで惚れさせるからな。違う、思ってたのと違う。ワンチャンスください。はい、いいよ。はい、もう一回行こう。イメトレ。はい。なんで変わらんねん。なあ。さっきと変わってないし。無理やわ。俺には無理や。じゃあ、次回、素晴らしいくしゃみをする